さあ、ナーシェンの紹介動画やりましょうか。こんな感じです。槍に対して滅法強いんですが、闘技場に槍いねえしねえどうすんのという感じなんですけど、まあ今さっき新しい情報を得てきたばっかりでして、エフラムが来るらしいっすよね。セーマファンの方にとってはようやくの餌ですよ。ようやくサイファーでカード化もされんし、アプリでも最初からいなかったし、セーマに何の恨みがあるんだよというこの怒りの炎がね、おそらくエフラム大量発生につながるんじゃないかなと思ってます。槍ですからね、今ピックアップされてるキャラは赤色が多いんですけど、それを対策するという意味でもエフラム流行るかなって感じで、なのでその時にナーシェンけしかければいいかなという感じですかね。でこのナーシェン個性はないようです。いや個性あふれる顔をしてますけど個性はないみたいです。なのでまあ急いでなんか取りに行かなきゃみたいなことでもないと思いますので、ゆっくりやればいいんじゃないですかね。さっき改めてちょっと能力値見に行ったんですけど、ナーシェンマップの速さが平均で20ぐらいしかないんですよね。なので速さ中心に育成してた人は多分速さが多分36とかそこぐらいなんですかね、課金してる方だと。まあ25で十分なので、うん、エルフィーでさえも追撃出ないぐらいでしたから、なので今回はなんか防御面を意識した方、あとカミラを育ててた方ね、うん、速さ20で勇者の弓とかカミラで勇者の斧で殴りかかってまずは処理しろみたいなことを言ってるようなもんだなと思いつつね、地形無視も含めて今回はまあちょっと耐久面に強みのあるユニットが活躍する場だったかなという感じですかね。はい、まあナーシェンに関してはそれぐらいで、とりあえずエフラムとかの追加がいつ来るかなということをね、まあ楽しみにしつつ、闘技場行くか、闘技場行くか、せっかくだしさ、毎回やるわけではないですけど、さてどうしようか、誰連れてく最後の一人。負けたくはないんだよな、アクア連れてこうか、アクア連れてこうぜ、よし。勝てるかな、おの二人って、おの二人。よろしくお願いします。うん、ほとんど赤だね。え、ちょっと待って、おの小野側と赤ぶつけてんじゃねえぞ。悪意を感じるなこれ。ちょっとチキなんとかしろ。大丈夫、お、ちょっと待って、これ最強コンボ。こんにちは、頑張りましょう。ゆーられゆーるれりー、オッケー、いくぜ、やったワンパン。チキちゃんはね、殴りかかるときに防御プラス6するんで、こっちから殴れるときにはもうさっさと処理してしまった方がいいですね。終わったよ、こっちで。匠もいいんだよな今回、やめてほしいっすね。ナーシェンさんの美しさに恐れおののいて退場してくれないかな。デイ、お、分かれたね。しかしどうする、これとりあえずこいつ倒さないと。行くぜ、デイ、オフ、よし、いい感じに体力減りましたね。ワープの、ウェーイナーシェンさん2回死ぬんですけど、ちょっと待ってくださいよちょっと死体切りは良くないっすよ。じゃあまた歌って仕留めるぜ。おや、よしよしよし、処理完了。あとは匠とティアモさんですね。ティアモさんはナーシェンの出番でしょう。そう散ったかよ、反撃あるからな。お、1と会えんじゃん。ちょっと待ってくださいね、こいつの範囲。ほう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 、分かった。あ、つうか倒せんのか、倒せんのか。じゃあ気にしなくていいな。すごいっすね、ミネルヴァさん。こうしてみると、あれ、ミネルヴァ紹介動画ですか、それそれ今度なんですけどミネルヴァ強いっすね。これ相手の匠は上限突破してない普通の速さの匠か。まあ私のミネルヴァも普通の速さなんでね、条件は対等です。ぶっ潰してやるぜ、デイ、おう、怖いよ。じゃあマルス君ちょっとワープでこっち待機。あー違う、1マスずれたか。あー、ずれてないずれてない、どうしようかな。まあいっか、別にいいや。ナーシェン待機で終わりです。皆さんナーシェンの美しい技にひれ伏してください。相性激化ついてますからね、ティアモさん。自分から不意になっちまったぜ。効かない、私は硬い、私は強い、私は美しい
私は正しい。よし、というわけでナーシンさんの美しい連続攻撃を堪能したところで、まあ、槍に対してはめちゃくちゃ強いというのが、まあね、ティアモさんは過剰すぎるくらいでしたけど、まあこんな感じです。ぜひ皆さんもね、あの槍が流行った頃にナーシェンのことを思い出してあげてください。ちなみに飛行ユニットじゃない、なんかあの槍絶対倒すマンはハロルドです。ハロルドハロルドもお忘れなく。ありがとうございました。